全部横隔膜。皆さんこんにちは、歌うヨギーニ、ソプラノ歌手でヨガインストラクターの森かおるです。今日はコンコーネ中性用の10番をやっていきたいと思います。ようやく一区切りです。はい、それでは早速始めていきますね。まず最初に解明章で、次に少し解説をして、そしてウーで歌って、最後にピアノのカラオケ伴奏をつけておきます。よろしかったら一緒に歌ってみてくださいね。はい、では始めていきます。1,2,3,4 ラセドミラセラソセドレミレドシドレドドセラソラセラソミミお伝えしたいことは5つありました。まずね、不動の1位は横隔膜です。毎回言ってます。前回のね、9番もゆったりした曲で横隔膜しっかり使いましょうねって言いました。10番はね、ちょっとテンポアップしてるんですけども、やっぱりちゃんと横隔膜を使ってないとフラフラしちゃうんですね、声がね。どんなに速い曲、どんなに遅い曲、全て横隔膜でコントロールができれば難しくはないと思います。呼吸をちゃんとすることです。呼吸をちゃんとすると横隔膜ってね、感じられますからね。そしてね、2番目はね、譜点8分音符。こういったものをしっかり数えましょうというところですね。そしてね、3番目はね、この前回の9番でもお伝えしましたが、タイの一番最後の音をちゃんと歌いましょうというところです。ちゃんとそこで支えれば、次もちゃんと歌えます。そしてね、4点目、強弱ですね。強弱今まであまり言ってこなかったんですけれどもね、まあ、横隔膜が使えれば、クレッシェンド、デクレッシェンドはそんなに難しくないですと思ったので、あまり言ってこなかったんですが、この曲は、まあ、ピアノの方を見ていただくと、ピアニッシモから始まってますよね。ごく弱くという、そしてクレッシェンド、デクレッシェンドを繰り返して、フォルテがあって、一番最後の方になっていくと、まあ、24小節目ですね。フォルテでしっかりアクセントつけて伸ばした後にピアノってなってるんですよ。こういうところすごく気にしないといけないですね。これはね、でも横隔膜をちゃんと使い続ける、その抜かなければ、さっき言ったちゃんとブレスの前にちゃんと横隔膜を使っていれば、ピアノであろうとフォルテであろうとね、コントロールできるんですよ。なので、もうこれも横隔膜につながってるお話です。そしてね、5番目、アクセント。まあこれもね、横隔膜につながってる話なんです。ね。一番最後のとこにありますけれどもね。それもちゃんと横隔膜を使えば難しくないですよ。そういったことに気をつけながら補足していきますね。譜点なんですよね、譜点。一番最初、タイがあって、ラの。譜点2分音符のタイがあって、その後タッカというリズムが出てきますね。譜点8分音符と16分音符のリズムですけれども、このタッカのリズムっていうのはしっかり数えた方がメリハリがつきます。で、どうしたらいいかっていうと、分解するんです。この譜点8分音符の中に16分音符が何個入ってるかというところです。これ16分音符が3つ分になりますね。で、4つ目が16分音符1個なので、3対1です。この3をしっかり数えるということ。だから数え方としては、1,2,3,4 これね、1,2,3 トトトトトン、こういう感じで数えます。トトトトトンね、ドーセドーミー、次もドーセラソーね。まあ全部16分音符で数えてもいいですけど、これちょっと難しいですけど、ちょっとやってみますね。はい、ドーセドーミー、ドーセラソー、手がつりそうですけれども、まあ、こうやって数えるとリズムはきっちりしますね。まあでもそこまでしなくていいので、せめてタッカの時だけでもツツツツッと数えてみてください。そうすると分かると思います。
もう一つ言うと、この後ろの16分音符が次の小節の2分音符の装飾音符みたいに感じるといいというやり方もあります。ドセドセドっていうか、ドミドセラソラソっていうね、こういう風に感じると割とメリハリつきますね。あとそう、強弱ですね。強弱、横隔膜を使えば怖くないですよってお伝えしました。例えば最初のクレッシェンドなんか本当に横隔膜ですよね。ドセドミ、これもドーって言った後に横隔膜抜かないようにしてミーと歌えば自然にデクレッシェンドになります。ドセラソ、こういう感じでいつも横隔膜を感じながらこの図を見ながら歌うとね、自然にそういう風になると思います。ちゃんと横隔膜が使えていればね。うん、そしてね、9小節目にフォルテがあるんですけど、その前にデクレッシェンドがあるところがちょっとポイントかな。7小節目からちょっといきますけど、レドシド、レド、これね、デクレッシェンド、休符があってフォルテって結構難しいかもしれません。これこそ横隔膜を張ったまま抜かない、デクレッシェンドの時も横隔膜を張ったまま、四部休符の時も張ったままという意識が必要になってきますね。ここで何も考えずにフーって抜いちゃうとうーってなりますから気をつけてね。でね、最後ですね、あとはね、20小節からちょっと歌いますけれども、ドミラドミ、ここのアクセント、ミラドミ、アクセントね、横隔膜ね、そうそうそう、はい。でその後のピアノがあるのでそっちが言いたいんだけど、アクセントね、アクセントは今のようにやりましょう。もう一回いきます。ドミか。最後の24小節目のピアノのところもね、さっき言ったようにうーんって支えて、ミレドラっていう風ですね、横隔膜、そんな感じです。はい、このように歌ってみてください。1,2,3,4、1,2,3,4
はい、いかがでしたでしょうか。ね、区切りの頃になってくるとなんか難しいことがねどんどん出てくるっていう根校で、また11番になるともう少しね、違った感じになってくるんですが、この10番結構ねテクニカルですね。はい、いろいろ気をつけてやってみてくださいね。はい、このチャンネルではこうした根校での動画とかレッスン動画、そして、ヨガインストラクターでもありますのでヨガの動画とか歌う前のストレッチ動画、そしてねオペラ歌手の、腹式呼吸なんていうのも出しています。月に1回はトークライブもしています。これはねお二人の方にご協力いただいてね、3人寄ればじゃないですけれども、いろんな方向からねいろんな豆知識もいっぱい入ってるトークライブなんです。これね結構楽しんでやってますので、そちらもよろしければご覧くださいね。グッドボタンやチャンネル登録もよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。